普段バイク整備するのに、この2本のトルクレンチを使って整備をしていますが、今回新たにデジタルトルクレンチを購入してみました。このデジタルトルクレンチは中華製でしたが、製品はすごくしっかりしてそうです。外見はこんな感じでセロファンで梱包してるだけです。メーカー名はレオリーなのかな？わかりません。裏面には製品情報が書いてあります。開封していきましょう。セロファンがなかなか取れなかった。中身はまずプラスドライバーが入ってますね。これは単4電池を交換するときに裏蓋を開けるときに使います。そして取扱説明書とデジタルトルクレンチの構成証明書が入ってますね。そして取扱説明書、中華あるあるの変な日本語ではなくちゃんとした日本語で書かれています。写真を用いて分かりやすく説明してあります。製品使用データも書かれています。ちなみにこの取扱説明書には多言語が書かれていません。日本語オンリーの取扱説明書です。なのでこの製品は日本向けに作られてますね。本体を見ていきましょう。製品の作りもしっかりしていて、ボタンも物理キーで押しやすいです。正反回転どちらでも使えます。ソケットレンチもワンプッシュで外せますね。これは便利。乾電池が付属されていなかったけど、まさかもうセットされてるのかな？開けて確認してみましょう。電池の蓋は日本製品でもネジ止めされてますね。電池交換するときにネジ止めされていると電池交換はめんどくさいんですけども、作業中に蓋が開かないようにこのような仕様になってます。蓋を止めているネジが小さいのでなくさないように注意ですね。単4電池2本入っていました。デジタルトルクレンチの大きさを測ってみる。およそ長さは24センチくらい。一番厚いところの厚みは3.5センチくらい。操作パネルのところは8.5センチ。手を握るところも8.5ぐらい。U 長押しして上下ボタンでピークモード、トラックモードの変更ができます。上下ボタンで 6.8 から135までの範囲でトルクの変更できるよ。C 長押しで電源オン。では実際にテストしてみましょう。ピークモードで 9.0 ニュートンメートルで締め付けてみます。インジゲーターが緑から赤に変わった瞬間、音がまたはピーとなった瞬間に止めます。ぴったり 9.0 ニュートンメートル。プリセット型のトルクレンチで確認してみます。わかりづらいけど 9.0 ニュートンメートルにセットしてあります。動画アップにしたら若干ずれてたけど許容範囲。デジタルトルクレンチの方が数字がわかりやすいですね。カチッとなれば規定トルクで締まっています。大丈夫です。ちゃんと規定トルクで締まっていました。ではもう一度テストしてみましょう。今度は13ニュートンメートルで試してみます。プリセット型トルクレンチで13ニュートンメートル締めた後にデジタルトルクレンチでちゃんと13ニュートンメートルになっているかを試します。
はい、カチッとなりました。これで13ニュートンメートルで締まっています。デジタルトルクレンチで確認してみます。ピークモードで13ニュートンメートルにセットしてあります。13.16 ニュートンメートルです。ピークモードなので一番トルクがかかった時の数字が表示されています。ちゃんと13ニュートンメートルで締まってました。もう一度プリセット型のトルクレンチで確認してみる。OK です。デジタルトルクレンチのピークモードとトラックモードの表示の仕方の違いについて確認します。今デジタルトルクレンチはトラックモードに設定されています。ピークモードは一番トルクがかかった瞬間のトルクが表示されるのに対し、トラックモードはオーバートルクで締め付けても最初に設定した13ニュートンメートルで表示されます。締め付けトルクは 13.29 ニュートンメートルでも表示は13ニュートンメートルです。ピークモードは一番トルクがかかった瞬間の数字を表示しますが、トラックモードは最初に設定したトルクが表示されます。この違いを理解していないとトラックモードにした時オーバートルクで締め付けてしまうこともあるので気をつけましょう。ピークモードとトラックモードのもう一つの違いは、ピークモードで測定した時は1回測定するごとに C ボタンを押してリセットをします。測定が終わった時に1回1回リセットをしないと、ピークモードはピークの時のトルクが次のトルク設定に変わってしまいます。トラックモードで設定した時はオーバートルクで締め付けても元のトルク設定に戻ります。なので連続して同じトルク設定の締め付けができます。ここは要注意です。今回は 0.29 ニュートンメートルしかオーバートルクで締めなかったので許容範囲でした。参考がてらピークモードで締め付けた時の表示も見てみましょう。ピークモードです。一番トルクがかかった瞬間の数字が表示されます。トラックモードで大幅なオーバートルクで締めた時の様子も見てみましょう。トラックモードです。13ニュートンメートルの設定ですが、締め付けトルクは 16.76 ニュートンメートルで締めたオーバートルクです。しかしトラックモードでは最初に設定した13ニュートンメートルが表示されます。このピークモードとトラックモードを理解してないと、トラックモードで締め付けをした際オーバートルクで締めたのに気がつかない場合もあるので注意です。M ボタンを長押ししてボタンをロックすることができるので誤操作を防げます。ロック解除は再び M ボタンを長押しすると解除されます。もう一つの機能として、短く M ボタンを押すとトルク設定6個の記憶や呼び出すことができる。M ボタン長押しでロックが解除されました。短く U ボタンを押すとトルク単位が変更できます。いくつかトルク単位があるので間違わないように注意しましょう。U ボタンを長押しするとピークとトラック変更できる。C ボタンを短く押すとリセットされます。長押しすると電源が入ったり切れたりします。また、電源が入ってる状態で何も操作しない状態が続くと3分後に自動的に電源が切れる仕様になってます。